どうもこんにちは、リュウボンです。今回ね、ゲームではないんですけどね、ちょっと、とある食品メーカーがね、若干面白そうなものを出してたので、めっちゃ暇してたんでね、やってみようかなと。面白かったらいいなと思って、ちょっと動画に撮ろうかなと思ってね、やってます。はい、それがね、よいしょ。明星食品の、一平ちゃん夜店の焼きそば。ね、からしマヨネーズ。で、これで、広瀬すずが、からしマヨネーズで、好きな文字を書いてくれるよと。好きとかね、そういうこと書いてあげるよっていう、コマーシャル。はい、最近よく多いね、CM なんだけど、こういう面白いね、ギミックを、使って、で、こう話題にさせて、最終的にこれですよね。SNS、Twitter とかね。そういったもので、友達にシェアして、これやってたら、焼きそば食いたくなってきたな、みたいな感じに、させるというのが目的ですね。はい。で、1、マヨネームで、マヨビームで書いてもらいたい文字を入力。2、自動でオリジナル CM ができるよと。で、3、それを友達にシェアしようという。マヨビームでチュッチュのチュー。はい、女子ブー好きマヨビームじゃなきゃダメなんだ、ダメなんだ、明星一平ちゃん冗談だよえっていうね、CM があるらしくてこれを自分にも書いてもらえるということですね。で、とりあえずどこまでいけるんだろうね、これ後でうまくいったらちょっと説明します。リュウボンってちょっと書いてもらおうかな。ハートはいけんのかな。とりあえず普通に書いてもらいましょう。で、俺これ最初ね、実は録画 2回目でね、1回目はね、Google Chrome を使ってやったんだけど、うまく書けませんでした。来た。はい。おわ。マヨビームじゃなきゃダメなんだ、ダメなんだ。明星一平ちゃん。書いてくれたね。え？リュウボンって書いてくれたね。いいね。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。いや、これシェアする前に、これがね、できなかったんですよ。クロームで。で、それがおかしくなってしまった原因が、これをね、俺最初入れてやったらうまくいかなくて、その後ずっとできなかったんだけど、で、ブラウザを変えました。マイクロソフトのエッジに変えました。したら今できたんで、もしかしたらこれ、ブラウザが、クロームじゃダメなのかな？で、これでもし、うまくいきませんでしたみたいなエラーが出たら、多分、ハートがダメなんだと思う。で、その後ずっとね、リュウボンってね、ひらがなでやっても、カタカナでやっても、失敗するんですよ、全部。だからね、もしこれでハートうまくいったら、もしかしたら Google Chrome に対応していないのかもしれない。で、今時 Google Chrome に対応してないなんてことは多分ないので、おそらくハートがダメだったんじゃないかなーってちょっと思ってるんですよね。やっぱハートがダメだったみたいで。でね、ちょっと、怖い現象が、この後ね、ハート消して、マヨビームで書くと、ほら、もう動かなくなっちゃうんですよ。これ気をつけてくださいね。これをちょっと、やろっかなって思ってる人ね。多分これね、やるには、一回ブラウザ閉じて、エッジを起動させて、よいしょ。っていくと、おそらく、これで、よいしょ。リュウボン。ハート書いて欲しかったなぁ。だって絶対みんなやるに決まってんじゃん、ハートっつったら。できんだったらね。さっきのさ、スキーのハートマークがさ、元の CM にあるんだったら、こっちもやってほしいわ。マヨビームできた。チュッチュのチュー。マヨビームじゃなきゃ。受ける。
明星一平ちゃん。よし。冗談だよ。え？冗談なの？っていうね。あの、こう一人で楽しむっていうね。まあ、ぶっちゃけこれ女の子やんないよね。ちなみにね、ちょっと待って、一回これツイッターでシェアしましょう。はい。ね、ちょっとログインに少し時間がかかってしまいましたが。これで。ハートが、を書いて欲しかった。って書いてました。で、これツイート。で、こんな感じでね、できた CM 動画を、拡散することができるということですね。で、当たり前ですけど、この広瀬すずにね、変なことを書かせようとしている人はね、絶対いるんで、下に書いてありますけどね。運営側で不適切だと判断されたものは予告なく削除させていただく場合がございます。あらかじめご了承ください。はい。変なことを書かせないようにね。まあ、ぶっちゃけ、画面キャプチャーのね、ツールとか持ってる人はね、ぶっちゃけ書けるんだけどね。要はそれ録画して、いや、広瀬すずにこんなん書かしちゃった、みたいなね。形で動画残しておけると思うんだけど、まあ、そこまでする必要あるのかっていうね、ことありますけど。はい、っていうね、日曜日の昼前に、暇こいてるね、リュウゴンがこんなことしてましたということですね。一平ちゃん、夜店の焼きそば。どうぞ、どうぞ、お食べください、みたいな感じですね。はい。そういうわけでね、今回は、これで終わりになります。くだらないね。最後までご視聴ありがとうございました。まただ。